はい、どうも皆さん、こんにちは、こんばんは、ババテロです。というわけで、今回なんですけれども、イタリ RSX という車両が、ボディペイント、いくつか種類あるんですけれども、その中で解除されていない未実装のボディペイントをつける方法を紹介していきたいと思います。まあ、今回ね、一人でできるマージといって、車と車を混ぜるようなね、手順なんですけれども、これめちゃくちゃ簡単です。で、準備とかをね説明します。もちろんねこのイタリ新型の車両が必要となり、またベニーズホイールとかをつけたい場合はですね、元になる車両をベニーズの車両とかにして、このねサルタン RS とかまたはエレジーレトロカスタムとかにして、まあ、できればカスタムナンバープレートをつけといた方がいいです。でこういった車両でベニーズホイールはつけることができます。単純に、今回ね未実装のボディペイントだけをつけるんであれば、次の車両ですね、このバグラントというところからの準備でも大丈夫です。ではボディペイントをつけるためにはこのバグラントという高級な車両が必要となります。これボディペイント31種類あるんですね。これを利用していきます。では今回ね、カスタムナンバープレートがついた状態のベニーズホイールを装着したサルタン RS を一番の元にします。で、これをこれからバグラントに移していきます。サルタン RS でこのカスタムショップに入ったら、まず自分でね、つけたいホイール、まあチェンジしていいです。全然選んで平気です。ベニーズホイールもオリジナルとスペシャルと、まあ2種類あったと思うんですけれども、その中で、まあ自分のお気に入りのものをまず装着します。で、もともとね、もう準備ができてるよっていう人は、ここでアーマーなどをね、1箇所変更してください。必ず最初の元となる車両を1箇所変更するっていうのが必要です。で、次にライト。で、ネオンキット、ネオンカラー、クルーにカーソルを合わせといて、PS ボタンを押して、丸ボタンでゲーム画面に戻り、三角で車両を降りると。そしたら、この車両が今カスタムショップにあるんですけど、ないような変な状態になってます。なので、この車両をこれからバグラントに乗り込み、R2 で外に乗り出すと、サルタン RS のカスタムのデータが移ると。そこでベニーズホイールの種類が変わるっていう感じで、まあ自在にね、ベニーズホイールを変えられるよっていう、またナンバープレートも映ると。あと緑ガラスのデータなどがあれば、バグラントという車両はガラスがありませんがデータとして残っているので、このバグラントを違う車両に移すとちゃんと映ります。ホーンなども映ります。では、これからバグラントという車両をもう一度ね、保存かけながらボディペイントの種類ですね。これを使っていきます。最初にイタリボディペイント見たときに11種類あったと思います。じゃあ11番目じゃなく12番目は何になるのかということでやっていきたいと思います。バグラントをカスタムショップに入れ、そしてボディペイント12番目にします。11番目まではイタリの方で標準でありますので、12番目が何かに化けるかもしれないということで12番目を装着。で、次に、ライト、ネオンキット、ネオンカラー、クルーに設定をしておき、PS ボタンを押して丸、三角で車両を降りる。で、イタリ、この新型の車両に乗り込むと、実際選択することができない未実装のボディペイントが装着された状態で外に出されます。まあ、もしかしたらね、この未実装のボディペイントっていうのは、ゆくゆくはね、解除されたりとか、期間限定で解除されたり、また何かをやると解除されるとか、結構あるかもしれません。ランドストーカーというね、SUV の時もそうでしたけれども、もともと備わっている11種類のボディペイントがあったとしたら、12番目が何かに化けるかもしれないという感じですね。では三角で車両を降りて、車両が消えます。で、必ずセーブをかけるために、このイタリもう一度乗り込み、カスタムショップに入って、絶対にね、アーマーとかライトとか交換してください。で、セーブがかかります。で、このね、マージという車両と車両を混ぜる状態。結構ね、車高とかが下げたと思ったら下がってないとか、そういうことあると思うので、最後は自分の好みに必ず設定して、カスタムをしてセーブをかけるようにしてください。で、この状態で、ボディペイント、例えばね、純正で付いている11種類かなんかに変えてしまって、カスタムしちゃうと元に戻せなくなるので、ボディペイントのところは基本的にはいじくらないようにした方がいいです。もうこのカスタムいらないなっていう時はいいと思います。で、今回ね、このアリーナのマージ、アリーナの中で車と車を混ぜるというブリッジ、一人でできる。しかもめちゃくちゃ簡単です。今までにね、ないぐらい、もう過去に何度も出てますけれども、
でもそういったね、こういったグリッチで大体24時間とかで修正されたりとか、まあ持ったとして1週間とかあったとは思うんですけれども、基本的にすぐね修正入りやすかったです。で、今回の手順が車両の複製の修正によって逆に副作用みたいな感じでできるようになっちゃったって感じだと思うので、またどうやって修正が入るか分かりませんけれども、いつできなくなってもおかしくありません。なので今回ね、本当に金曜日にかけてかなりのね本数を動画出しましたけれども、これを出したのには理由があって、早いうちに修正が入ってしまうかもしれないということで、後でやろうとか思わずにできれば早いうちにやってください。今忙しいから土曜日でいいやとか日曜日でいいやとかっていう感じで GTA を再起動してやると修正が入っていてできないっていう可能性があるので、時間がない人はとりあえず GTA アプリを起動してください。そしてストーリーの状態で待機する、または心配な人はオンラインに行きテレビなどを視聴している状態、アパートのテレビなどを視聴している状態で無操作体質にならないように維持しておけば、とりあえず修正が入ったとしてもその修正をパッチを当てられない状態にしていればこれができるということで、もうなるべく早くやった方がいいです。何度も言いますけれども、こんなに大量に動画を出すっていうのは理由があって、修正が入りやすくなる可能性が過去にあったので早めにやってほしいということで、ぜひね、この車と車を混ぜる、まあ面白いねグリッチだと思うので、お金稼ぎでは特にないので、ぜひね試しにやってみてください。今回の手順は一人で15秒から30秒ぐらいできるね、もう本当に過去一番簡単なね手順なんで、ぜひこの動画を参考にしてみてください。というわけで最後までご視聴いただきましてありがとうございます。チャンネル登録と高評価ボタンよろしくお願いします。